ロシアに北朝鮮に中国、ますます緊張が高まる日本周辺に最強の切り札？ここ数年、日本周辺はこれまでにない緊張状態にあります。まずは北朝鮮。今年に入り、7月までに北朝鮮が弾道ミサイルと思われる飛翔体を発射した回数はなんと11回。弾数でいうと15発にも上ります。また、南の海には中国が。2023年8月23日には、中国当局の船4隻が相次いで沖縄尖閣諸島周辺の日本領海内に侵入し、およそ1時間半にわたり航行を続けました。さらに北では、4月にロシアが北方領土などで敵が北方領土に奇襲を仕掛けたと想定した大規模な軍事演習を行っています。万一北朝鮮のミサイルが誤って日本国内に着弾したら、もしウクライナ侵攻がロシア側の勝利に終わったら、そしてもし中国が台湾侵攻を始めたら、日本は自国を守れるのでしょうか。防衛省が防衛策の一つとして打ち出したのがイージスシステム計画です。日本を守り抜く令和の戦艦ヤマトとの声も聞かれる巨大イージス艦とは。早速行ってみましょう。日本政府は7月28日に2023年度版防衛白書を公表しました。今回の防衛白書で最も目を引くのが、防衛省が新たに建造するイージスシステム搭載艦のイメージ図が掲載されていることです。イージスとはギリシャ神話の中に出てくる防具のことで、ありとあらゆる邪悪や薬剤を払う魔除けの能力を持つと言われています。そんな神話から名付けられたイージスシステム。もともと日本に配備する予定だったアメリカのイージスアショアの代替として弾道ミサイル防衛に従事することになりました。そのイージスアショアというのは、イージス艦に搭載された護衛艦のシステムを陸地に持ってきたものです。レーダーでミサイルを感知すると、自国にミサイルが着弾しないように迎撃します。2017年に行われた北朝鮮の相次ぐ弾道ミサイル実験を受けた結果、日本は安全保障を維持するべく、海上自衛隊の8隻のイージス艦の負担を増やさざるを得ませんでした。広大な海をたった8隻で守るのは無理があるからです。そこで山口県と秋田県の2カ所にイージスアショアを設置・開発する予定でした。しかし、当時の河野防衛省が導入中止を発表したのです。迎撃された時にイージスアショアは防衛するためにミサイルを発射します。その時にミサイルからブースターが落ちるのですが、もしそのブースターが住宅地に落ちたら大変なことになります。山口県では住宅地の近くにイージスアショアが設置される予定だったのです。山口県は絶対に安全な場所にブースターが落ちるように設置することを国に依頼していました。しかし、ブースターの落下地点を指定する機能をプログラムに取り込むには大変な費用がかかります。そのため、イージスアショアの設置計画は断念されたのです。また、秋田県でも山口県と同様に設置は見送られました。イージスアショアが配備される計画地だった秋田市の荒谷演習場が学校や住宅地に近いことから、住民たちが生活や子どもの未来が脅かされると反対の声を上げたのです。また有事の際には標的にされてしまう恐れがあり、海上自衛隊でさえイージスアショアの構想にはあまり賛成していませんでした。そこでイージスアショアの代替として建造が計画されたのがイージスシステム搭載艦です。従来のイージス艦との違いは、まずは桁違いの大きさ。陸上に配備する予定だった大型のイージスアショアを搭載するためには、重心のバランスを取る必要があります。その結果として船体が巨大化するのです。基準排水量は約2万トン。最新鋭のイージス艦マヤが8200トン。海上自衛隊最大の護衛艦イズモが1万9950トンですから、いかに大きいかがわかります。マヤの全長は170メートル、潜伏は21メートルですが、
現在計画されている巨大イージス艦の大きさは全長210メートル、潜伏が40メートル。アメリカ最大級の駆逐艦であるスムウォルトでさえ、全長183メートル、潜伏 24.5 メートル。その大きさからアメリカ国防総省では巡洋艦扱いになっている中国海軍の055型駆逐艦南翔は全長180メートル、潜伏19メートルです。海外の船艇と比べても巨大イージス艦がどれだけ大きいものになるかがわかりますね。巨大イージス艦の凄さは大きさだけではありません。従来のイージス艦は弾道ミサイル防衛だけではなく警戒監視や海上交通の防衛などを担当します。一方イージスシステム搭載艦は BMD がメイン。そのためには様々な迎撃ミサイルが装備されることになるでしょう。弾道ミサイル対処の迎撃ミサイル SM-3 ブロック 2A や巡航ミサイルを撃ち落とす SM-6 が搭載されます。射程が延伸化され政府が検討している反撃能力に転用可能な12式地対艦誘導弾も装備する計画です。これだけの規模の船艇であるにもかかわらず少人化も図られています。乗組員はわずか110人程度になると見られていて、これはこれまでのイージス艦の3分の1程度の人数。居住区はなんと全室個室になる予定なんだとか。激務が続く乗組員のストレスも軽減されることでしょうね。ただ懸念材料もあります。まずその大きさゆえのスピード。多くの機能を装備するため従来のイージス艦は時速 55.6km で運航できるのですが、巨大イージス艦は 33.34km でしか運航できないのです。時速が遅いために他の護衛艦が必須となるという見方もされています。護衛艦が必要となるとその護衛艦の乗組員が必要になるのです。護衛艦に多くの乗組員が必要となってきては巨大イージス艦で謳われる少人化も儚く見えてきますね。またその数、イージス艦を運航させるためには定期的な修繕や整備などドッグが不可欠です。つまり常時2隻が稼働できるわけではないということ。将来的には3隻目、4隻目の巨大イージス艦が必要になるかもしれません。また巨大イージス艦は寄港できる港湾施設が限られてきますので、基地がどこになるかという問題も出てくるでしょう。今後大型艦が増加すれば港湾施設の整備の必要性もあるかもしれません。ミサイル防衛に集中するために海上自衛隊の主任務である対潜水艦戦能力も限定的になると見込まれています。また敵基地攻撃能力を持つことは憲法9条に基づく専守防衛を形骸化させるという批判もあります。しかし先ほども述べたように日本周辺はこれまでにない緊張状態にあり、敵国に攻撃を思いとどまらせるには抑止力の強化が必要です。日本と日本国民を守るために建造が予定されている大型イージス艦、2024年度から建造に着手し、2027年度に1番艦、2028年度に2番艦が就役する予定になっています。防衛省によるとこのイージスシステム搭載艦が2隻揃うことで、これらが主に日本近海で BMD を担当することになります。その結果、既存のイージス艦8隻を南西諸島方面の洋上侵攻阻止に振り向けることが可能になるのです。しかしそのためには莫大な防衛費が必要になってきます。政府は新たな防衛力整備計画で2023年から5年間の防衛力整備の水準を現在の計画の 1.6 倍にあたる43兆円程度としています。防衛省はその計画の初年度にあたる2023年度予算を防衛力抜本的強化の元年予算として名付けて公表しました。それによると2023年度予算の防衛費は過去最大の6兆8219億円で、2022年度の当初予算と比べて1兆4000億円余り多く、およそ 1.3 倍と大幅な増額となりました。防衛費の増額は11年連続です。このうち反撃能力を行使するために
敵の射程圏外から攻撃できるスタンドオフミサイルとして、アメリカの巡航ミサイルトマホークの取得に2113億円を計上しています。2026年度からイージス艦に配備する方針で、射程距離は約 1600km とされています。トマホークはもともと北アメリカのインディアンが使う斧のことで、白人がヨーロッパから持ち込んだ斧を現地の入植者やネイティブアメリカンが改良したものです。ネイティブアメリカンから白兵戦を学んだ白人もトマホークを使いました。近代もスチール製のトマホークが開発され、ベトナム戦争にも用いられたのだそうです。日本政府はその武器の名を冠したトマホークを導入することに決めました。スタンドオフは離れているの意味で、敵の対空ミサイルの射程外から発射できるミサイルで、安全な場所から攻撃ができるようになるのです。イージス艦は自衛隊員の安全を確保しつつ日本を守ることができる、まさに令和の戦艦ヤマトと言われるにふさわしい船と言えるでしょう。話は変わりますが、松本零士原作の宇宙戦艦ヤマトを知らない人はいないのではないでしょうか。太平洋戦争末期の坊の岬沖海戦で撃沈され、海底に眠っていた日本海軍の戦艦ヤマトを隠れ蓑にして建造した宇宙船が地球を救うという物語です。その宇宙戦艦ヤマトのモデルになった戦艦ヤマト、大日本帝国海軍が建造したヤマト型戦艦の一番艦で、全長263メートル、建造された当時は世界最大の戦艦でした。ヤマト型戦艦というのは、日本で最後に建造された戦艦の種類のことです。ヤマトというのは奈良県の古い呼び方でもあり、日本の国そのものを表すこともあります。中国から伝わった漢語に対して、もともと日本にあった言葉が和語であり、ヤマト言葉、ヤマト魂やヤマトなでしこなんて言い方もありますね。ヤマト型戦艦の2番艦は武蔵という名前で、ヤマト同様46センチメートルの大砲を搭載した戦艦でした。世界最大の46センチ砲は、一発で戦艦1隻を沈める威力があるとされていました。最高速度は時速約 50km。現在日本が保有しているイージス艦の速度が時速 55.56km ですから、当時としてはいかにすごいことかわかりますね。戦艦ヤマトが就役したのは、太平洋戦争開戦直後の1941年12月16日。司令長官には大将の山本五十六が就任し、1942年6月上旬に開戦したミッドウェー海戦が初陣でした。その後、戦艦ヤマトは日本海軍の主力としてたくさんの海戦や作戦に参加しました。しかし、戦艦ヤマトの戦いはそれほど長くは続かなかったのです。太平洋戦争末期の昭和20年4月5日、ヤマトに海上特攻隊としての出撃命令が下りました。目的地はアメリカ軍が上陸を始めた沖縄。しかし、ヤマトは沖縄へ向かう途中、坊の岬沖の海戦でアメリカから激しい攻撃を受けます。坊の岬は鹿児島県南薩摩市にある景観が素晴らしいところです。そんな美しい場所の沖合で、ヤマトは12時41分から14時23分までアメリカ軍の魚雷や爆弾による攻撃を受け続けました。そして最後の砲撃である魚雷攻撃を受けたヤマトは急激に傾き、大爆発を起こします。3つに分かれた船体は海中に沈んでしまったのです。戦後4回にわたって海中の戦艦ヤマトが調査されたのですが、船体の引き上げには至らず、今も静かに海底に眠っています。儚く沈没してしまった戦艦ヤマトですが、開戦前弩級と呼ばれた日本戦艦の存在は戦争の抑止力にもなっていました。ヤマト型戦艦以前に建造された長門や陸奥は世界各国から恐れられ、そのような戦艦を持っていることがその国の戦力が強大であることを示していたのです。事実、弩級の戦艦を保有していた日本海軍は世界三大海軍に入っていました。
さらにその上を行く超ド級の戦艦ヤマトや戦艦武蔵は国費のうちに建造されたために情報流出が少なく、残念ながら長門や陸奥のような抑止力にはなれませんでした。もし建造中の大和型戦艦の存在が海外に伝わっていたら、長門や陸奥以上の戦争抑止力になっていたかもしれません。現在、日本とロシアは北方領土の問題があり、解決のめどは立っていません。まだ終わりの見えないウクライナ戦争が万一ロシア側の勝利に終わってしまったら、ロシアの次のターゲットはどこになるのでしょうか。また今年になり、北朝鮮はこれまでにないペースでミサイルを発射しています。今のところミサイルは日本の排他的経済水域外の海に落下していますが、万一日本本土に着弾するようなことになったら甚大な被害が出る恐れもあります。さらに中国、習近平国家主席率いる中国はロシアのウクライナ侵攻に誘発されたように、台湾を自国の領土に戻そうとして、威圧的な軍事行動を行っています。もし台湾有事が発生したら、アメリカが参戦することが濃厚です。そうなったら、日本は知らない顔をしていることはできないでしょう。台湾に近い与那国島や石垣島に影響が出ることは十分にありえます。尖閣諸島への攻撃や沖縄の米軍基地への攻撃も考えられないことではありません。日本の周りでは何がいつ起こってもおかしくない状況になっているのです。もちろん、たとえ両国間にどんな問題が存在しようとも、その解決のために武力を用いるべきではありません。戦争で命を落とすのは兵士だけではなく、老人、女性、そして子供たちです。勝った国も負けた国も多くのものを失います。戦争を避けるため外交努力が必要であることは言うまでもありません。しかし、外交だけで戦争が防げなかったことは歴史を見ても明らかです。かつての戦艦ヤマトのような世界から脅威とみなされる力を持つことで、日本は自国を守るという確固とした意思を内外に示し、抑止力となるようにしなくてはなりません。令和の戦艦ヤマトであるイージス艦が戦争の抑止力となり、最強の盾となって、ロシアや北朝鮮、中国が暴挙に出ることを防ぐ存在になることを願ってやみません。よかったらコメント欄で皆さんの意見や感想も聞かせてくださいね。最後までご視聴いただきありがとうございました。動画を見て面白かったと思ったら、ぜひ高評価、チャンネル登録もお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。